JLC。 佐山奈津子です。放送では流れなかった未公開トークをお届けする YouTube 専用動画ナッツチャンネル、ゲスト萩原秀人選手の意外なエピソードをご覧ください。夢の中でもボート乗ってたりします？多分みんな選手みんななんですけど、うん、展示に間に合わないやつしよく言うでしょ。言いますね。展示に間に合わない夢系は結構見ますね。やっぱり見るんだ。なんでですかね。わからないんですけど、だって間に合ってない人なんてめったにいないですよね。だから絶対間に合わないといけないと思ってるんだと思います。みんな、はいはい、そう思ってるから、うん、なんか脳がそういう夢を見せるんじゃないですか。そっか最近はあんまりそういうのはない。あ、その展示に間に合わない気はたまにありますね。めっちゃ手袋ちっちゃかったりするんですよ。入らないんだ。あれっつってめちゃめちゃ手袋がちっちゃかったり。自分のなのに。多分今これ選手がもし見てたら絶対、うん、あ、分かるっていう人いると思うんですよ。手袋ちっちゃかったり、うん、なんかめっちゃ遠いんですよ。あ、展示の展示ピットがめっちゃ遠かったり、陽光機めっちゃ遅かったりとか、ボート降りるのがすごい。普段でありえないことが。ありえない。で、焦るわけですね。めちゃくちゃめちゃくちゃ焦るんですよ。で、結果間に合わないで、あーってなったところで目が覚める。たまに見ますね。面白いですね。レイさんのあるあるですね。